ってなくって本当。実は象に悪い線があって、悲しい時に涙を流すことがあるんです。仲間なくなった場所に戻って花で触れたり、静かに立ち尽くしたりする姿が観察されています。まるで弔いをしているよう。象はとても社会的で、記憶力も高い生き物。